夕食に備えて買い出しをしてきました。今日は予算を大方決めて、ちょっと行ってきましたわ。いくらに予算決めたんだっけ？3000円。3000円。はい。それは何？いろいろ備品とかも含めて？備品含めて3000円。なるほど。はい、気になるお値段は？はい。まずカインズホームで2800円。はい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 。カインズホームでは食材は一切買ってない。あ、そうなんだ。はい。じゃあ食費として使えるのは残り200円ぐらい。200円。で、食材を業務用スーパーに買いに行った。買いに行った。いくらだったの？4000円。合計6800円。予算はオーバーしましたが、この後仕入りたいと思いバイバイ。バット。俺のこと？すげえ。凍ってる？凍ってる。
always comes in the味どうこじゃねえ。あったけえ。Now you're sitting by the water, and I'm still on the line. I wish that I was right beside you. I hope I'm on your mind.